2リッター最強の VTEC K20A。 標準86ミリボアの直列4気筒水冷、このエンジンは紛れもなく最良のレーシングスペック市販エンジン。ボアとストロークと、コンロッド の連環比、左右の振り角、ボアピッチ、シリンダーとシリンダーのピッチ、そういったもののブロック その集大成、それとそのヘッドの乾面容積だとか、いろんなそのエンジンのスペックが、非常に、まとまってきたのが K20 エンジンです。回転馬力に、でパワーを出していく、最高出力を出していくっていう方向性と、それから排気量を上げてストロークを上げてトルクを出していく、あるいは86ミリボアを、90ミリ近くまでボアアウトして、シリンダーピッチを限界まで縮める、そういったチューニング、いろんなその、方法、約その3つの方法ですね。その3つの方法をこれから、いろんなチューナーが、それぞれに研究し開発して、これ以降B 型のように素晴らしいエンジンチューニングの世界が広がると思います。これからのホンダスポーツの主流を担う K20A、 その K20A が生み出す現在最高のパフォーマンス、それはどんな姿と走りで我々を魅了してくれるのか。K20A 搭載マシン、つくば最速戦タイムトライアル、純オートハイパーレモン DC5。 エンジン内部パーツの設計開発では世界的なブランドである純の K20A は、カムシャフト、ピストン、そしてコンロッドをオリジナルパーツで組み上げたメカニカルチューブ、9000回転以上の領域を実用域としている。また得意とするボディメイクで DC5 としては極限といえる車重980キロの車体に仕上げている。担当ドライバーホンダワークス道上亮、セクター1のタイムは26秒246。最終コーナー手前 100m 地点のセクター2のタイムと通過スピードは26秒149と171.157km。 ラップタイムは1分3秒884をマーク。やっぱブレーキでリアがちょっと残ってしまうので効きすぎてしまってる感じなんですよね。だからちょっとそこを改善するべく、今そのセッティングとかっていう足回りでのセットとかパッと変えるだろうとかできないんで、ちょっとタイヤを後ろちょっと柔らかめのタイヤを入れてみてどうなるかなっていうふうにちょっとバランス見てみようかなと思ってます。トレーシースポーツ DC5 2.4、 社名の通りオリジナルストロークアップキットで 2.4 リッター化された K20A を搭載、トルク重視の8000回転シフトで効率の良い加速を得られる、ゲームグランツーリスモとコラボによる
カラーリングのボディはストリートでも使える仕様。トレーシースポーツはスーパー耐久を NSX で参戦するホンダ系レーシングガレージ。担当ドライバーは F1 ホンダエンジンを知る男、井出裕二。セクター1はコンマ1秒順をリード。トップスピードは3キロ順に及ばず。タイムは1分3秒778、コンマ1秒順に勝った。まあ、FF でサーキット始めるの初めて走ったんだけど、面白いですね。まあ、その代わり、やっぱりそのアンダー出るっていう部分で乗り方は難しいけど、まあ、こういうのも勉強になるんで、楽しみ。スプーンシビック EK9、 コンプリート販売している高精度フルバランス仕様の K20A を EK9 にスワップ。軽量コンパクトなボディは車重は980キロに仕上げられている。そしてサスペンションも新しいラインナップのフルスペック車高帳を装着。まさに最新のテクノロジーが注入された EK9 なのだ。さらに一か八かの勝負に出たスプーンはフロントに極太255サイズのタイヤを装着。コーナー進入は超オーバーステアとなりそうなバランスだが、このマシンを託すのはカウンターステアの名手、ドリキン土屋圭一。やはり進入は超オーバー、そして立ち上がりはアンダー。しかしドリドリは見事にねじ伏せる。セクター1はトップのトレーシーに1000分の4秒届かず。セクター2でコンマ3秒差で逆転した。ラップタイムは1分3秒380でトップタイム。ね、最初走り始めた時はちょっとこう全体的に硬いなっていう感じで跳ねちゃって、あとはダンロップと最終コーナーがオーバーステアが強いから、それを車高でちょっとね、落として直しました。ジェイズレーシングフィット GT。 なんとジェイズはフィットに K20A を搭載してしまった。しかも2.4 リッター仕様に4連スロットルまで装着。マフラーもど真ん中から突き出している。完全にサーキット専用に作り込まれたスペシャルボディは車重わずか880キロの超ライトウェイトマシン。 K20A は
ヒットをモンスターへと変身させてしまうのか。モンスター使い伊藤大輔がアタック。セクター1は初の25秒台突入。トップスピードも最速を記録。ラップタイムは3秒フラットで最速タイム。もうね、なんかこの雰囲気、乗ってる雰囲気がね、フィットとは思えないもん。まあ結構フロントがロックしやすくて、でそれがうまく直せないと辛いんだけど、まあでもその中でね、うまく細かく見つけていくしかないわ、本当に。いや、本当楽しいよ、でも。ハーフウェイニューティック MRS。 なんと、2.4 リッター化された K20A に4連スロットルボディ、そしてエキゾーストシステムが所狭しとレイアウトされている。パンチのあるエンジンがないトヨタと、軽量ミドシップシャーシーを持っていないホンダとの夢のコラボレートをハーフウェイが実現させてしまった。担当ドライバーはこの手の車を愛してやまない飯田明。セクター1はジェイズフィットを100分の4秒上回る。なんと最高速は179キロをマーク。ラップタイムは最速の1分2秒567。まあ、車的ではですね、すごくライトウェイトで、楽しい感じするんですけども、前が入りすぎてもうリアのフリップがなくなってしまう。ここオーバーステアになるんですけども、そのオーバーステアのおかげでトラクションが稼げないんで、非常にこの車がターンしてからがしんどいですね。K20A 最速の称号はなんとトヨタ車がダッシュ。スワッピングチェックしてみたいと思います、はい。まあ石島社長は大好きなスワッピング、スワッピングですね。ってわけで、まずスプーンスワップです。こういうモノコックのボディっていうのは、もともとエンジン積んであるところに大体その一番車の中で重いものを置けるように、オリジナルのエンジンマウントのある位置に強度があるので、まあ、そこに、K20 のエンジンマウントを乗せると。これあれですか、リバースしてるんですか。性能ってことは、あ、いいこと言うね。
これリバースヘッドっていうのは、はい、前からあのフレッシュなエアを吸ってで後方にあの排気する、これがまあ今のトレンドですよ、うん、じゃあもともとの 1.6 はそうなってないってことですか。そうなんです、ちょっとあの空気入れるのに遠回りしてるってことですか。そうです、うん、で見た目はね、フロントからエキゾーストがオイルパンの下をくぐるのでエンジンがどうしても高くなっちゃう、熱も高くなっちゃいますからね。そういった意味でこれがやっぱり理想的なレイアウトなんですね。この車噂によるとこれ販売してるって聞いたんですけど、これ今250万で売ってますね。え、これもう車体全部買えるんですか。車検も1年半ぐらいついてるのかな、残ってるのかな。250万、はい、まだ今買えるんですか。これはその買う、お買い得なのかどうかは分かんないですね。250万って高くない。なんかその値段がこう一致しないんですよね、よく分かんない。車ただみたいな車だよ、プロミス側はただみたいな車250万で売っちゃうとどういうこと。まあそういう商売ですからね。じゃあ次行ってみましょう。大好きもだんだん褒めるようになってきた。お次はジェイズスワップです。これはその積むにあたっての苦労っていうのは。そうですね、特に綺麗に純正ライクに詰めてると思う。本当ですか。本当にやってます。切ったはったなしで。なしですか。え、切ってないのこれ、まあ、フレームの補強とかしてますけど基本的に綺麗に乗せれるように。おう、これ、これ買えるんですか、この車。買えます、このエンジンを乗って。あ、この車で、うん、いや、このシムでスポンサーみたいにやってないんで。なるほど。じゃあ、車を持ち込んで、はい、このエンジン乗っけてもらったとしたらいくらぐらいですか。250万ぐらいですかね。あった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 、あったったった。じゃあこっち買った方がいいじゃん、やっぱりね。インパクトありますよね。なんかこう、そこまで速くないだろうと思わせといて。いや、だって一緒に走っちゃうんだよ。速かったよ、速かったよ。まっすぐ速いもん、これ。ちょっとブレーキング危ないけど。うん。だからね、割り込んじゃったらあれだけど、フィットのエンジンも結局同じところにマウントがあるんですよ。そう。だから、そのフィットでも他の車体でも、だいたいこのタイヤのドライブシャフトの延長線上にエンジンマウントがミッションマウント。それはそのホンダに限らずそういう感じで作ってるんですか、どこのメーカーも。自動車っていうのは大体そうできてる。あ、そうなんですか。腰下がこれはあのオデッセイ。はオデッセイ。オデッセイ。でオデッセイ。なんかピンとこないよね。よく分かんない。全部いろんなものスワップしてるわけで、部品も中にもね。あ、上が DC5。結構マニアですね。マニアでしょ。かなりマニアですね。はい、いやー、性格出てますね、これ。それで、まあ、圧縮がね、オデッセイのエンジンなんで低いじゃないですか。おうおう、10しかないんで、それを 12.3 まで圧縮上げて、で、今大体これ何馬力ぐらい出てますか。320ぐらい。はい、かしいね。本当ですか。320、トルクが33。280馬力じゃなくて300馬力で以上出てる。いや、これインパクトありますよ。速いわけだよ、うん。最後はトヨタにもスワップです。おー、ちょっとこれ正統派だね、なんかね、なんかゴテゴテとなんか、ね、さっきの黄色とか変な色になったんですね。あの普通のこう、ね、K、これに K24 ですか。これは今回24って言います。24、おー、やっぱみんなやってるんですね。そうですね、なんかすごくすっぽり収まっちゃってる。これなんかあのどうだったんですかね、これパッと見た感じ結構こうスペースがあるように見えるんですけど、はい、見えるんですけど実は指1本しか入らないようなスペース、結構じゃあこれは苦労する、積むのに。一旦断念したぐらいなんで、入らないやっていうことで。今までの2台から比べると、ちょっとこれは苦労。苦労してる。苦労してますね。なんかこう切ったり貼ったりとかしてるんですか。一切してないです。あ、してないんだ。はい、あの公認コンプリートっていうのが大前提だったんで。これ買えるんですか、コンプリートってこと。売ってます。1年でもう15台ほど売れたので。もうすでに売ってるんですか。売ってます。スプーンでも3台してるんですね。あ、そうなんですか。あ、もうすでに1年で15台ですよ。はい、これあの例えば重心的なものだったりっていうのは、はい、その元々ついてるエンジンから変わったりするんですか。意識的に若干低く積んでますんで。意識的に、はい、はははは。おそらくクランク軸は若干前に入ってるんで、ね、逆にバランスはいいんじゃないかなと思ってるんで。なるほどね、はい、重量的には一緒なんで、ほぼ一緒なんです。ミッドシフトとかなるとその辺のね重量配分が結構大切になってくるんじゃないかなと、はい、じゃあこれを積むことによってさらに良くなる。エンジンパワープラスアルファで、はい、キャシーバランスまで良くなると思ってます。おまあ間違いなく良くなってるよ。本当にこの車は。これちなみに、はい、いくらで。車両持ち込んでいただければ、160万から新品のエンジン使えば200万でやる。
購入までです。一番安いじゃないですか。200万だよね。新品のエンジン車で購入先まで取得して。でも車両持ち込みか。車両代が約300万。まあでもシビックは車両車ただみたいなもんだから。これまだ高いですか。かっこいいツーシーターだもん。あれだってあの薄いドア。でも人乗れないですよ。まあ2人乗れればいいんじゃない。そうですかね。まあトヨタだから。結構中古車安いじゃないの。そうなの。でもあれ高いでしょ。あれは日本の宝だもん。日本の宝、コーナーの趣旨が変わってまいりました。どれだけ安く売るかの、市島さん的にどうなんですか。これ MRS に5年以上積んだってことは素晴らしいよね。あのロータスのエリーゼに積んだりとか、いろんな風に楽しんでる一つの、あの形、うん、で元々ミッドシップでドライブシャフトの、まあ、さっきも言ったけど、はい、ホイールとホイールの間のこのドライブシャフトの位置にこのセンターシャフトってこの差し棒ね、これ、はいはいはい、このシャフトの位置が、ドライブシャフトの延長線上とぴったり合ってるね。それよりもさらにエンジンが前にあるからバランス絶対いい。これはすごくいい。で元々これオリジナルのトヨタのエンジンってなんか大丈夫っていう風なパワーしかないから、トヨタのエンジンでね、はい、まあ、僕はその件に関しては何も言えないここVTECクラブですからね、はい、いよいよ決勝バトル K20A 最強マシンが決まる。お約束のリバースグリッドで順がポール、暑いです、まあ、ちょっとねタイムトライアル、少しオーバーがね、きつかったんで、まあ、ちょっとこのバトルではちょっとタイヤを変えてみました、これが、京都出るか出るか頑張りたいと思います。2番手はトレーシー DC5、他の車、まあ、900キロ台でこの車だけちょっと1トン超えてるんですけど、負けません、頑張ります。3番手にはスプーンのドリドリ。K20 エンジン無差別バトル行ってみたいと思います。どうなるか分かりません。注目のジェイズキットは4番グリッド、キットがインテグラやシビックより速いところをちょっと見せてやろうじゃねえかとね。思い返せばこのあのジェイズでは軍勢で苦い思い出があるんですけども、あの今回は綺麗にお返しできるように、頑張りたいと思います。まあとにかくね、ヒットとは思えない走りなんで、ちょっとあの注目してみてください。最速タイムをマークした MRS は最後尾から。さあ、ホンダ勢に対してどれだけ立ち向かえるか、このトヨタの MRS にスワップしたこのエンジンがどんなパフォーマンスを見せてくれるか、ちょっと僕もワクワクしてます。お楽しみに。よし、頑張るぞ。ローリングスタートのためのフォーメーションラップ開始。ここはライトウェイトさとコーナリングの回答性の良さでこの MRS は頑張ってるんですけども、どこまで勝負になるか。いやー、みんなやる気満々だよこれ。土屋さん狙ってるで。純 DC5 2時間のペースでバトルスタート。おっと、純 DC5 道神が失速、一気にビリに。一体何があったのか、もう一度リプレイ。あ、失敗した。何してんの、何してんだ。おっしゃー、取った。1コーナーをトップで通過したのはドリドリ。後ろではアキラの MRS がミッショントラブルか。大波乱のオープニング、今度は大輔のフットが巻き込んだ。おお、危ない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 。おお、ラッキー。トップは土屋スプーンシビック、2番手にはトレーシー DC5 の井出。しかしこの2台の最高速データはともに160キロ台。バックストレート勝負はどうなる。あとは逃げるぞ。予想外のトップゲットでテンション急上昇のドリドリ。
最終コーナーへのアプローチスピードも上がり気味。こんなスピードではコースが足りないぞ。だけど踏みっぱ。土屋さんどこ走ってんの。ミッションに問題発生の飯田 MRS だが、なんとかバトルは続行。シフトレバーを押さえたままのドライビングを強いられる。前ではトレーシーの井出が当選坊状態。レベルが低い。ちょっとコーナリングのレベルが低すぎる。さあ次のヘアピン立ち上がり。ちょっと回転落ちちゃうな。よし行け。前には出られず。均衡したポテンシャルなだけに、ミスがない限りこの団子状態は崩れそうにない。出た。クリッピングのタイミングを呼吸で合わせる道上ブレス走法。そのタイミングを微妙に変えて速いラインを探っている。早いね。ジャジャウマスプーンシビックを手なずけたドリドリは予選以上のペースでトップを快走。やっぱ無敵だなこれ。すげえ運動性能がいい。バランスいいね。案外ねタイム接近してるから抜けねえよ。バトルは残り2ラップ。注目は2位争い。頑張れ。ここでアキラの MRS のリアタイヤが値を上げる。しかし鮮やかなドリフトテクニックでリカバリー。他のマシンじゃできません。いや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 、土屋さんぶち切ってるし、もうアンダーがつらい。唯一の16インチタイヤのフィット、300馬力以上のパワーでは役不足か。ちょっとここで2足を使おう。立ち上がりのホイールスピンが増えてしまい、並びかけることもできない。さあファイナルラップに突入。2位争いは井出対道上の DC5 対決か。やっぱり重いとタイヤに負担がある。ブレスのタイミングも早いぞ。トレーシーのトップスピードは速いだけに、勝負は2ヘアピンのブレーキング。純 DC5 届かず。土屋スプーンシビックぶっちぎりで最終コーナーに進入。よっしゃー。 K20A 搭載マシン、筑波最速戦。決勝バトルは土屋圭一が狩るスプーンシビックが制した。さあということで、バトル終了しましたけれども、まあこのバトルっていうか世界は俺のためにある。土屋さんいました？バトルに。あ、バトルしてなかったでしょ。あのね、一周目ねアウトラップで本気になっちゃったの。あれ本気出しちゃいけないのかなと思ったんだけど、やっぱこう現役相手だからやっぱ本気でいかないとね。
完全に人と違うライン走ってましたよね。あ、そこ筑波ってああいうラインがあったんだ。煙幕があれは曲がらなかったの。だから俺が悪いんじゃない、スプーンが悪い。あれ俺は曲がろうとしたの。いや、でもかっこよかった。それも東の内ですからね。え、なんでイデオン抜けないの、みんな。あのね、直線がやっぱ速かったですよね。直線速いんだ。コーナーはこっちの方が速かったんです。重い分ブレーキ、そう、ブレーキ詰まるんですけど、もちょっと辛いんだけど、立ち上がっていくとちょっと離れる。トラクションからですね、あれがいいよね。だからね、ピンつけてないのに速いもん。そうバラバラなんですよ。イデ君の車はそうでしょ、うん、で、道上選手のは、うん、もうなんかコーナーの立ち上がりは速いんですよ。でそこで抜くかなと思いきや、ストレート伸びない。テラで見てて、道上さんがこういろんなラインを取って出口重視であったりとか、それトライしてるのミラーで見えてるんですけど、取ってると離れる。コーナーはどっちが速いの、ジュンとトレイシーと。こっちの方が多分速いと、はい、ね、あ、ジュンの方が飛び込み、はい、飛び込までは速い。それ入れが下手だってことになるので、じゃあ、いやまあじゃないと思う。でも何気にフィットも同じぐらいのコーナリング速度で走ってるんですよ。でもフィットはフィット速いんだよ。まっすぐ速いんだよ。で、まっすぐは軽いのもあって速いですよ。だから順より速いんですよ、うん、最高速は、うん、で、なんで抜けないの。立ち上がりが入ってからがダメなんだよね。入ってからが回転落ちたところがちょっと美味しいところがない。あ、で、なるほどね、出口のそのアンダーステアがもう周回重ねるごとにちょっとひどくなっちゃったんですよ。あ、そこですね。もしレースだと前に出てればなんとか土屋さんに行けた。そう、スタートミスなんで。みんなそうなの、多分みんなそうなの。いや、かなりミスりましたけど。そう、はい、俺なんかパーフェクトだね、はい、常にもう志子の飛び込みで決まりましたね。うん、人生のよ。土屋さんは素晴らしかったです、はいはい、K20 のようなね、素晴らしいエンジンのようなね、はい、ということで、K20 積んだエンジンはどんどんこちらへご応募ください。いつでも待ってます。